皆様、こんにちは。2月4日、今晩の相場展望、チャート分析編をお届けをしたいと思います。ご覧いただいておりますのがドル円の時間足です。本日、ドル円を買いのイメージで作りましたが、まあ、朝方ですね、あんまり高いところ買いたくないというやっぱりイメージ強く、4円の9号ぐらいまで4時間足の、ボリンジャーバンドのセンターラインが上がってきてましたので、変にロングが溜まって反落した場合に、にわかロングの連中が投げてくるかなというふうに思って、方向は買いなんですが、押しを待ってみようということで、5円台は買わないようにしようというふうに、今日も考えました。まあ、結果としては完全に買いそびれで、そのまま上に105円の26まで上がってしまいまして、高値を更新。昨日のニューヨークの1、おとといかの高値17を更新をいたしましたが、まあ、それでもですね、それでも26までしか上がらない。高値9銭、越して、しかもその5円の26買った後っていうのはやっぱりちょっと上値重たいんですね。で、これやはり本邦勢の輸出の売り切り玉が並んでいて、結果的には食っても食っても、さらにその後ろに売りがあるといったような状態だと、やはり厳しいのかなと。あと一つには105円ちょうどのオプションがあるということで、そのオプションを見合いに、例えば上を売ってる連中も、下でまあ当然4円台は買い戻してくると思いますけど、やはりその105円の20台から30にかけては、非常にガンマトレードが強くなる、オプションのトレードが強くなるところだと思いますので、どうしてもやっぱり売りが出やすいのかなという気はしております。現状をこう見ていただいて、時間足の、この雲ですね、が105円から104円の90の間にあるにほぼあります。そして、今90移動平均線が104円の95近辺に、953にあるんですね。まあ、あんまり高いとこ買いたくないなという気はいたしますが、一応104円の、90で買いを、そしてストップロスを4の60で、利食いを5円の28という形でちょっと刻んでおいてみようかというふうに思いました。30から上には相当売りが並んでるだろうという想定のもと、その手前で利食いを入れてみようというふうに考えました。ユーロドルです。ユーロドルは今日の報告が売りでございましたが、1.2070までは全く戻れずでございまして、高値が朝方の1.20429まで、40で売らないと売れなかったというところですよね。まあ、下が1.19の、92まで下がって、現状も1.20割れです。まあ、戻り売るとしたらやっぱり1.2025ぐらいなんでしょうか。ストップロス1.2055において、1.19の65で、買い戻しを考えたいと思います。まあ、1.1965というのは全体的にですね、まあ、上値が重たい中で、まあ、1.19のちょうどこの辺りなんですけど、まあ、ロウソクの要するにクローズレベルがここにあって、1回押してますけど、まあ、1.19の50を一気に多分潰せないだろうという想定のもとで、一応買い戻しをかけようかなというふうに思いました。あと今日はこの日足の雲の下限の方が1.1956にあるので、それの手前あたりでというふうに考えて1.1965に利食いを置きました。ユーロ円です。ユーロ円ももう朝方考えたのは方向感買いなんですけど、126円の10で指しましたが、全く下がりませんと言って、上値も126円の46近辺で止められてしまいまして、やはりレンジ的には、上がるドル円、下がるユーロドルに挟まれて揉み合いといった形です。夜に対しては、まあ、126円の10続行ではなくて、126円の45で売りを指してみて、7号のストップを、125円の90買い戻しのイメージを出しました。あとポンド円です。ポンド円も非常に上値が重たいです。方向感、今日はポンド円は売りで考えましたが、143の75で起きましたけれども、8時近辺の375が高値で、下は142円の84台まで、
ビットベース836まで、下がってますね。まあ、方向感戻り売りで考えるのであれば、143-20、この時間足の90移動平均線が下がってくるところで、まあ、143-20でイメージを出しました。利食いは143の、まあ、直近高値近辺、まあ、5055ぐらいですかね、に置いてみるというところでしょう。55です、55ですかね。利食いを142円の、こちらの方も、まあ、142円の50割れの手前ぐらいで、ちょうど今ちょうど雲、時間足の雲の上限が142円の60近辺にあって、まあ、それの手前でという意味合いで65で置きました。あとポンドドルに関しては非常にこれも上値が重たい展開です。時間足で見て、上値と下値が徐々にこう切り下がっていってるのがお分かりになると思います。明らかにダウントレンドチャンネルが引けるわけで、例えばちょっと今引いてみましょうか。もう少し長い方がいいですかね。時間足で本数少し増やして、はい、今この 1.375758 のとも2回ダブルトップ気味に天井を打った形にもなりますが、ここから今こういうようなダウントレンドが引けて、さらにこれで、下落のチャンネルがこう引けるという形になります。まあ 1.35 の、まあ、40あたりをターゲットに、60から40ゾーンぐらいをターゲットに打ってくる連中が戻り売りが結構いるんだろうなという気がします。それを考えますとポンド円に関してもやはり上値が重たいだろうというふうに考えて、先ほどお話をした、戻り売りになりました。オージー円です。オージー円は、この80円この時間足の90時間と200時間の移動平均線の80円ちょうどに今ありますけれど、この80を買ってみる、で79の、まあ70あたりで損切りを、利食いは80円の40で、イメージをしてみたいと思います。形の上ではちょっと変則的であるんですけど、ヘッド&ショルダーができて、まあ、ネックラインのところまで、正確に、まあ、下がってというかですね、ない手前で折り返しました。流れから言ったらもう一段の上がある可能性があるかなということで、上から入ってみようかというふうにイメージをいたしました。利食いは80円の40でイメージをします。オージードルに関してはやはり流れから言ったら、明らかにこれもオージードルは揉み合いを続けながらも、下サイドは今一つ、まあ、先ほどのポンドのようにですね、あまりきれいにダウントレンドチャンネルが引けるわけではありません。4時間足を見れば、この辺りで揉んでもしかすると切り返す可能性もあります。したがって、ちょっと下がったところ 0.76 のフラット近辺はもしかするとリバースヘッド&ショルダーになるのであれば、ここが固まるだろうというふうにイメージをします。それを考えると OG 円についても、あまりベア目売り目ではなくて推しを買ってみようかという気持ちになって、先ほどの方針が買いになります。そんな形で現状を見ております。まあ、今晩ですね、どこまでドル円が緩んで、果たして105円割れで、買えるのかどうか、あんまり追いかけてやっぱり5円台買いたくないなというイメージはそのまま持っております。また今晩何かございましたらよろしくお願いしたいと思います。これで今晩の相場展望チャート分析編を終了させていただきたいと思います。どうもありがとうございました。それでは失礼いたします。 JFX 株式会社代表取締役小林義彦です。いつも YouTube をご覧をいただきまして誠にありがとうございます。 JFX 株式会社はスキャルピングと呼ばれるポジションを持ってから決済するまでの時間が数秒から数分と、とても短い取引をされる方に選ばれている会社でございます。業界の中では数少ないスキャルピング OK であること、連打注文が OK であること、1日の取引制限がないこと、
約定スピードが最速 0.001 秒とサクサク約定することなどが選ばれている理由だと自負しております。ぜひ当社でお取引をいただきたく、 YouTube 限定企画の新規口座開設キャンペーンをご用意をいたしました。新規口座開設期間内に小林義彦 JFX YouTube 限定企画経由で新規口座開設をしていただき、取引期間内に新規約定の合計で1万通貨以上のお取引をされ、かつ申し込み期間内にキャンペーン申し込み専用フォームによりお申し込みをされた方に4000円キャッシュバックと私のオリジナルレポートをプレゼントいたします。オリジナルレポートの内容はスキャルピングのコツ、チャートパターン、スキャルピングのためのテクニカル分析など、私がツイッターで売ったり買ったり情報発信をしているトレードのエントリーや決済の根拠についてのものです。中根トレードや実需についてもお問い合わせが多いので、こちらもコンテンツに入れております。 YouTube 動画の概要欄にキャンペーンページの専用 URL がございますので、ぜひ口座をお持ちでない方はご検討ください。よろしくお願いいたします。